育てながら松戸市内でずっと活動してきた母親です。おはようございます。今日中学生の皆さんすみません、横うるさいけど失礼いたします。松戸市議会議員選挙が始まりあと3日となりました。私、増田薫は無党派の新人候補で頑張っています。私、増田薫は3年半前の原発事故、そして放射能被曝の問題をきっかけに多くの放射能被曝を心配するお母さんたちと活動してきました。私たち母親にとって子どもの健康、ずっと子どもたちが健康で生き生きと育っていってくれることは本当にシンプルな当たり前の願いです。それが原発事故が起こってその放射能汚染の問題が起こり松戸市がホットスポットになったことで多くのお母さんたち実は今でも子育てをしながらどこか心配をしながら子育てをしているんです。私、増田薫はこんな社会を子どもたちには残せない、なんとかしてこの松戸市を安心して暮らせる松戸市に、そして平和な社会へ松戸市から発信をしたい、作っていきたいと母親としてこの度立候補いたしました。私たち母親が放射能汚染を心配することはおかしいことでしょうか。私、増田薫はこの放射能汚染の心配をさせる社会の方がおかしいと思うんです。私、増田薫は母親として黙っていられなくなってしまいました。子どもたちに手渡したい未来をぜひ市民の皆様と共に作っていきたい。私、増田薫は当事者の母親として精一杯頑張っていこうと思いこの度立候補を決意しました。おはようございます。朝から、青木のマイクで失礼をいたします。お勤めお疲れ様です。増田薫と申します。子供を育てながら頑張っています。どうぞよろしくお願いいたします。私、増田薫は政党を背負っておりません。全くの無党派です。大変ですけれども市民の方の一人一人お会いして話をお聞きしてその市民の方の一人一人のご支援が支えになっています。どうか皆さん私増田薫をご支援賜りますようよろしくお願いいたします。私増田薫はその放射能被曝の問題をきっかけに子育てや教育の問題、そしてまちづくり、いろいろどうぞどうぞお通りください、大丈夫ですから、いろいろな、勉強を学んでまいりました。特に原発事故があってからは、エネルギーの問題が注目されるようになりました。もう日本中、世界中で自分たちの足元で街でエネルギーを作り出している自治体が数えきれないほどあります。私、増田薫はそんなエネルギーを取り入れた素敵な活動を作っていく、そんな街づくりをぜひ市民の方々と一緒に皆さんと一緒にやっていきたいと思っているんです。おはようございます。増田薫と申します。2人の子供を育てながら活動しています。どうぞよろしくお願いいたします。この度松戸市議会議員の選挙立候補いたしました。どうぞよろしくお願いいたします。私、増田薫は高齢者の方々の豊かな知恵をお借りして若い方たちからの新しいアイデアを取り入れてそんなエネルギーを考えたようなまちづくり、ぜひこの松戸市から発信したいと思っています。隣の流山市でもそんな団体が出来上がっていますし、若い方たちの中には流山の地球エネルギーの会というところが出来上がっていますし、千葉市の方にもありますエネット千葉というところがあります。今少しずつ市民の
おはようございます。増田香織と申します。市民の皆さんの中からそういう動きが出来上がっています。流山市や松戸市とはまた違った松戸市ならではの町づくり、ぜひこの松戸市から作っていきたい。そのためにも私たち市民が主体となって考えていく必要があります。そしてその方が町づくりは絶対楽しくなるんです。私、増田香織はそんなキラキラした松戸にしたい、そう思っています。生き生きと子供が育つ町、松戸。私、増田香織はおはようございます。生き生きと子供が育つ町、松戸へ、そして生き生き子育てができる町、松戸へ、ぜひ市民の皆様と共に考えていきたい、そういうふうに思っています。私、増田香織は政党を背負っておりません。全くの無党派です。市民の皆様のご支援、お一人お一人のご支援が私の支えになっています。どうか皆さん、私、増田香織にご支援賜りますようよろしくお願いいたします。松戸市議会は今44人中女性議員が9人です。ところが今回の立候補者も女性候補は9人なんです。そっくり入れ替わったとしても9人以上にはならないんです。これはとても44人中9人ではやはり少ないと思います。なんとかここを15人ぐらいに増やしていきたい。そのためにもこれから私、増田香織、一生懸命活動していきます。女性と男性、世の中半々です。女性の目線はやっぱり男性とは違います。子育ての現場、介護の現場、大体構わないからどうぞ通ってくださいね。ありがとう。介護の現場、子育ての現場も大体女性の方が中心です。女性の声、どんどん届けていった方が松戸市のためになるはずなんです。皆さん、女性議員を増やしたい。そして私、増田香織は母親として精一杯頑張っていきたいんです。どうか皆さん、私、増田香織にご支援賜りますようよろしくお願いいたします。おはようございます。私は増田香織です。2人の子供を育てながらこの松戸市内でずっと活動してまいりました。家族は夫と子供の他に姑もいます。私自身、子育て、仕事、活動、家庭のこと、地域のこと、学校のこと、本当にたくさんのことを乗り越えて今に至っています。3年半前に原発が爆発さえしなければ、もしかしたらこういう活動はできてなかったかもしれませんが、気がついた以上黙っているわけにはいきません。母親として、大人として、この社会を、この松戸市を何とかしたい。なんとか平和な社会にしたい。そして平和な社会を発信していきたい。安心して暮らせる町、松戸、ここから発信したい。そういうふうに強く思って立候補いたしました。どうぞ皆さん、私、増田香織にご支援賜りますようどうぞよろしくお願いいたします。改めまして、私は増田香織と申します。朝早くから大きなマイクで失礼をいたしております。ご存知のように市議会議員の選挙が始まり、毎日いろいろなところで候補者が訴えていることと思います。私は子育てしている立場で頑張っています。増田香織と申します。どうぞよろしくお願いいたします。私、増田香織は当事者の母親としての声を届けていきたい、そのように思っています。3年半前の原発事故があり、放射能被曝の問題が起こりました。さらに今国の方では集団的自衛権など子どもの未来がどうなるのか不安材料がたくさんあります。私、増田香織は子育ての環境をなんとか整えていきたい。
安心して暮らせる社会をこの松戸市から発信していきたい。そして平和な社会をこの松戸市から発信していきたい。子どもたちに手渡したい未来は私たち大人が作るその責任があります。皆さんぜひ今度の市議会議員の選挙の投票日、もう期日前の投票もやられていますが、30数%のほんの一部の人たちが動かすそんな政治ではなくて、私たち一人一人の目と耳でどんな候補者が私たちの思いや願いを届けてくれる候補者なのかをぜひ選んでほしいと思っております。私は増田薫と申します。子育てしながら頑張っています。新人の候補で大変厳しい選挙戦ですが頑張っています。どうか皆さん、私増田薫にご支援賜りますようよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。東松戸駅前ご通行中の皆様、私たちは増田薫と子どもの未来の会です。私は隣町の船橋市から応援にやってきました船橋市議会議員の朝倉と申します。私が増田薫さんに出会ったのは、3年前311の時に船橋も含めたこの統括地域に放射性物質が飛来してきました。そして私も子育て世代の支援を受けているものとして放射性物質の測定とその対策に市で頑張りました。そうした中で近隣市で同じことを市民の立場でやられている増田薫さんに出会いました。で増田薫さんは PTA 会長も務め、その母親としての目線から一貫して子どもの立場で発言をしておられます。そのような増田薫さんがぜひ松戸市議会に受かっていただいて、ぜひこの松戸の中で子育て世代の声が市政に届くようになってほしいと思います。ぜひ皆様のご支援をよろしくお願いいたします。もう一つ、ぜひ増田薫さんにお願いしたいのが子どもの学習サポート。今、子どもの貧困という状態が続いて子どもたちが十分に学習が得られない。例えば高校入試においても、塾に行かないと不利な点があるわけですが、とても塾になど行く家庭的な余裕がないと。そして、あるいは、お母さんが働いてたりすると、一人親世帯だとすると、夕食も十分に用意できない。そうなるとコンビニ弁当になってしまう。このような子どもの貧困と言われている状態があります。ぜひその子どもの貧困の問題に切り込むために、各中学校区に学習サポートをはじめ、そして豊島区で始まっているような子どもたちを集めて一緒に大家族的な食事をする子ども食堂という取り組みもぜひ採用していただければというふうに思っております。ぜひ増田薫さん、子育て世代の代表として頑張っておりますので、皆様のご支援をよろしくお願いいたします。と申します。おはようございます。子育ての環境を良くしていきます。頑張ります。私、増田薫は3年半前の原発事故があった時、活動を始めました。大きな地震を経験して、当時中学校1年生だった私の娘は毛布をかぶって泣いていました。下の子は小学校4年生でした。その後、放射能が降ってくるかもしれないとなった時、目に見えない何か恐ろしいものがやってくるんだという、そんな感じがしたのでしょう。子どもたちはとても怯えた顔をしていました。あんな思いはもう二度とさせたくありません。私自身も母親として二度とあんな思いしたくないんです。ですから私、増田薫はなんとかこの足元の松戸市から平和で安心して暮らせる社会を作りたい、発信したい、その思いでこの度無党派で政党を背負わず母親として立候補いたしました。どうか皆さん、私増田薫にご支援賜りますようどうぞよろしくお願いいたします。